はい、おはようございます。アンジです。今日もですね、動画を見ていただき本当にありがとうございます。今日はですね、この人は〇〇から老化するってお話をしていきたいと思います。でですね、この〇〇っていうのは何かっていうとですね、この実はもう答えを先に言いますけども、血管なんですね。人はですね、血管から老化すると言われております。で、まあいや見た目からこう老けているであったりとかですね、いろいろそういう見た目を気にされる方おると思うんですけども、実際ですね、老化はですね、老化は、見た目と血管の老化は比例していると、これはですね、ある学者さんが言っておられます。実際ですね、老化がですね、見た目がその老けて見える方は血管が、老化してるんじゃないかと言われてるんですね。で、まあこれ原因がですね、もう理にかなってるんですけども、血管ってやっぱりですね、若かったら弾力性があって、こう収縮性もしっかりしてると思うんですけども、実際ですね、毛細血管の、血管がですね、硬いとどうなるかというとですね、栄養を送る能力であったり、酸素を送る能力が当然ですね、下がるんです。だからこそだから見た目も落ちるんですね。栄養がうまく潤滑に流れないから、血管からですね、皮膚であったり、そういう体の臓器にですね、うまく血液から栄養が取り込めないから、いろんなところにこう老朽化していくわけなんですね。でですね、僕今ずっとこう毛細血管の話してるんですけども、実際ですね、炭酸を使うことによって毛細血管拡張したりとかですね、その強制的に毛細血管を膨らませることですから、収縮運動も当然しますし、この言えばですね、老化を防ぐことができます。これは、間違いないです。でですね、もう一つですね、学者さんが言ってたんですけども、逆に毛細血管が若かって見た目が、老けている人いますかって言ったら、それはないらしいです。逆はないらしいです。だから血管、毛細血管という血管がですね、老朽、まあ言えば老化していたら見た目は確実に、老けているということなので、もしですね、あなたがですね、なかなか最近ですね、老け込んでいるとかですね、顔のシミとかシワが気になるのであれば、もしかしたら血管のですね、調子が良くないのかもしれないので、そういう時はですね、炭酸のお風呂に入ったり、炭酸のスプレーをかけたりしてですね、皮膚から炭酸を染み込ませてください。まあこんな感じですね。今日はですね、人は血管から老化するってお話をしました。またですね、次回お会いしましょう。さよなら。